じゃあ、次のその視覚化に関して説明していきます。能研機構の孫と申します。よろしくお願いします。視覚化に関して、Python というのは R と違って、標準機能として視覚化の機能がないということで、どうしても視覚グラフとかを書きたければ、こういうライバリを使うことになっています。で、Pandas で先ほどやったこの Pandas にも簡単なそのグラフを書く機能があります。で、この Pandas 以外には最もよく使われているのがこの Matplotlib というライブラリーになっています。で、このライブラリーは最もよく使われているんですけど、これもう少し綺麗に描けるようにした拡張機能がこの C 本になっています。今日この2つを扱っていきます。で、ここの ggplot に関してはもう R の ggplot とほぼ同じようなグラフを作るためのライブラリになっています。残りこの2つというのはグラフを書いて、そのウェブブラウザで開いて、マウスで動かしたりするようなグラフを作るためのやつです。こんな感じのパッケージいっぱいありますということです。で、実際にそのマットプロットリブを使ってグラフを作成する際にどうすればいいかっていうと、結構ステップを踏みます。 R などのプロット関数を1回使えばもうグラフができますけど、Python の場合は標準機能がないので、このマットプロットリブというパッケージが定義した方法に従ってグラフを書いていかないといけない。じゃあどうやって作成するかというと、まず1個大きな落書き帳を1個用意して、で、その落書き帳の中の1ページを開いて、その中で、いくつかの枠を設けて、その枠の中でグラフを描くというようなステップを踏みます。で、実際にこういう感じのイメージになっています。で、実際にコードを見ると、こういう感じのコードを見ると、こういうグラフが書けるわけです。で、何をやってるかというと、まずここで機能を呼び出しています。マットプロットリブという機能の中のパイプロット、これを実行することによって、こういう落書き帳が一冊用意される状態になっていきます。で、用意されたので、このままではグラフ書けないので、まず落書き帳の中の1ページ目を出してきます。これがこのコードになっていきます。この1ページを用意した状態でやっと書けるようになります。で、実際にどこに書くかをまた指定していく必要があります。で、その指定というのはここでやっています。サブプロットなので、この1ページの中でいくつかの領域に分けている感じになっています。この3つのオプションに関しては、また後で出てきますけど、とりあえずこういう赤い枠、この1ページの中で1行1列の、領域に分割しなさいということをやっています。1行1列をの領域に分割しなさい。なので、この1ページを1行1列に分割すると、この1枚の大きなその水色の領域ができます。で、この領域の分割した領域の中から最初の領域を取り出しなさいというのをここを指定しています。まだ後で出てきますので、その時にもう一回説明します。とりあえずおまじない的に、これ111で書いてもらえれば、グラフが書けるようになります。ここまで書いて、やっとこのグラフを書くための準備が終わったということになっています。で、この後この行ちょっと飛ばしちゃった。で、この行を実行するとグラフがちゃんと書かれるようになります。ただ画面上には表示されない。で、画面上に表示されさせるためには、このフィグショーでやらないと画面上に表示されないということになっています。なので、このグラフを書くためには、こんだけコードが必要ということです。で、実際にこのグラフを書くための関数というのはここしかないです。ここは準備作業で、これはグラフを画面上に表示させるためのやつで、そういう感じのやつです。で、そうですね。で、このフィグショーでやると、パソコンの画面上に出てきます。で、ここをセーブ FIG でセーブフィグってやると、図に、画像に保存することが可能です。で、フォーマットを指定すると、勝手にそのフォーマットにで保存されます。で、この場合 PNG になっています。で、もちろん PNG だけじゃなくて、TIFF でも、より綺麗な TIFF のフォーマットでも保存できます。で、保存する際に、画像のサイズはここでは指定しませんでした。この場合指定しないと、この時のデフォルトの画
画像のサイズで保存されます。でこれを調整したい場合は例えば8インチ ×6 インチの大きさにして、で DPI 解像度ドットパーインチを300にするみたいな感じのことをここで指定しています。図に書き出しているのでピクセルじゃなくてインチで指定しています。こういうことです。ここまではいいですよね。でじゃあ実際にグラフを書いていきましょうということで、でこの後にここまでこういうコードを示しましたけど、実際にこの、実際にさっきのコードに加えてこういうコードも付け加えています。グラフをよりきれいにするためにつけてるやつで、これつけなくてもグラフはちゃんと書けます。この資料と同じほぼ同じようなグラフを書きたければ、もうこういうコードをつければ書けるようになります。で今日にあるグラフに関してはこういう6個ぐらいの基本的なグラフになっています。まずラインチャートに関しては線グラフですね。でこの線グラフというのは主に時系列データを視覚化するためのグラフになっています。まあ、横軸は時間軸の場合が多いです。で縦軸は連続量で、例えば発言量とか穀物の収量とか、そういう感じの連続量になっています。で、ここの点あってもなくてもどっちもいいです。こういうのが線グラフになっています。で、場合によってここ0から始まらないグラフもあります。そこは注意してください。でこれを書くためにはまず、こういうコードを使えばいいです。でここは、データをこの拡張機能を使いたいので、拡張機能パッケージを呼んできます。でここで座標軸を用意しています。 X 軸は0,2,4,6,8 みたいな、ここら辺になっています。で Y 軸に関しては X が0の時より Y が 0.3、 X が2の時 Y が 1.2 みたいな、そういう値をあらかじめ自分たちで準備しておきます。でこういう座標軸の値を準備した後に、ここで落書き帳を用意して、落書き帳でここ用意して、で1ページ目を使って、それを 1行1列に分割して、最初の領域を取り出してプロット関数を使ってグラフを描くという感じです。で何を描くかという X と Y というデータに基づいてグラフを書きなさいというのをここでやっています。でもちろんこれ書けばこういうグラフが書けるようになるんですけど、ちょっとこれだと X 軸と Y 軸何を示しているのか分かんないので、AX セット X ラベルみたいな、こういう X ラベルの軸の名前とか説明とか Y ラベルの説明とかつけています。で最後にこのセット Y リングというのは Y 軸の範囲を指定しています。これ指定しなくても自動的に決まるんですけど、例えばこの場合は多分0から始まらない場合があるかもしれないので、とりあえず最小値は0、最大値は2で指定すると、0から始まるグラフになっていきます。最後にフィグショーでやると、パソコンの画面上に表示されてきます。これがプロット関数です。要するにプロットという関数というかメソッドを使うとこういう線グラフが書けるようになります。で、ここにマーカーというオプションがあって、このマーカーイコール O で指定すると、ここに実際にこの観測点のところが丸っこい点が打たれるように現れてきます。でここの O 以外に数字を入れたり別のアルファベットを入れることも可能です。ここは公式ホームページを参考すればいろんなものがあります。でこれは1セットの X と Y を使ってグラフを書いています。でもちろんデータに関してはいろんなデータがあって1セット1個の線とは限らなくて、例えば遺伝子3つの場合はこういう感じのグラフが書けるわけです。でこれはどうやって書くかというと、X 軸は0,2,4,6,8 で指定して、で最初のこの、赤線のデータでは人1の発言量とします。でこの発言量は 0.3,1.2、要するに X が 0時間の時 0.3 という発言量で、2時間の時 1.2 という発言量になっています。これを用意して、でこの X と人1を AX.plot という関数に代入すると、この線が描かれるようになります。で人2の場合、 2個目の遺伝子とか3個目の遺伝子とかそういうデータがある場合は、この X 軸は変わっても変わらなくてもいいんですけど、
X 軸に対し、この時間に対して遺伝子2の発現量があって、遺伝子の3の発現量があったりします。で、こういう時は、グラフを複数書きたいので、プロット X 人1であると1個目の遺伝子1に関するグラフが書けるようになります。これもう一回実行することでもう一個のグラフが書けるようになります。X 人2であると、X と人2のグラフが書けるようになります。もう一回実行する3回。要するに遺伝子の数だけこれを実行していけばどんどんグラフが重ね合わせされて表示されてくるというわけです。ただ色とかを指定しないと全部黒で書かれます。あるいはその使っているパッケージのバージョンによって内部で自動的に色を使い分けたりしてくれる場合もあります。でこの場合は自動で色を特に指定していなくて、自動的にこの赤と青と緑を使い分けています。で、このまま書くと本当はもう本当にもうグラフしか出てこないです。なのでグラフが出てきてもこの赤線は何の遺伝子か、青の線は何の遺伝子を表しているのか分かんなくて、なのでそういうラベル情報をつける必要があります。例えばこの X 人1というこの線、このセットで線グラフを描くときにこの線のラベル、要するに名前属性とかというのを人1としています。でマーカーをつけています。点々が出てきています。でこの X と人2というデータセットを使ってグラフを書くときにこのグラフこの線を、人2という属性をつけています。こういう属性をつけることで、最後に AX レジェンドで書くとこういうところが出てきます。この人1、人2、人3という属性がここに出てきます。これで赤線はどういう遺伝子なのか、青線はどういう属性を持っているのか、表示して出て、表示されるようになっていきます。こういう感じで、下はセットタイトルの場合はちょっとこのセットタイトルだけど、本来はこのちょっと書いてないんですけど、このグラフの上にジンエクスプレーションという図のタイトルが出てきます。セット X とセット Y ラベルはこんな感じです。ちょっとこの図とこのコードは合ってないんですけど、そういう感じのことができます。ここまではいいですね。で、次散布図です。点グラフとか言ったりします。で、点グラフは、これもさっきの線グラフとほぼ同じように、X 軸も連続量で Y 軸も連続量になっています。ただ、違いとしてはこの X 軸の連続量というのはタイムコースじゃなくて、何らかの属性の値になっています。こういう場合は散布図を使うと便利ということになっています。で、この散布図に関しても00から始まらない場合が多いので注意してください。で、こういう散布図だけを示す場合と、最近で言うと特に分野生物の分野ではこの散布図の上にこの回帰直線を書く図がかなり多いです。こういう図がありますということで、この散布図を書いていきましょうということになります。でどうやって書くかというと、この散布図 X 軸と Y 軸の値があるので、さっきと同じように X 軸と Y 軸の値をここで用意しています。乱数をさっき直打ちでデータを入れていましたけど、今回はここで乱数を入れて作っています。で乱数というのは Y イコール X 足すノイズなので、Y イコール X のY イコール X という直線にノイズが乗った状態の乱数になっています。で、グラフを書く準備して、で、X スキャッターでやると点が散布図になります。X プロットでやると変なジグザグみたいなその線グラフになります。ここ、プロットじゃなくてスキャッターでやると点になります。それだけの違いです。それ以外は全部同じです。なので、散布図の場合はスキャッターという関数を使います。ここまではいいですよね。で、ここデータ1セットしかなかったんですけど、例えば Y3 とか作って同じこの図に書きたければ、AX スキャッター XY、AX スキャッター XY2 みたいな複数回実行すれば複数個の点が打たれるようになります。で、ここまではいいですかね。で、次に棒グラフです。棒グラフは、この X 軸がよく離散量になっています。例えば種、系統の名前とか種の名前とか、そういうカテゴリー、
データになっています。で縦軸は、連続量になっています。まあ、こういうデータを視覚化するために使うグラフというのは棒グラフになっています。この棒グラフに関しても、結構新聞とかに出てきます。ゼロから始まらない棒グラフが多いので、まあ、かなり注意する必要があります。でこの棒グラフをこのまま書くと生物の場合はほとんど例えばサンリプリケートの動物の体重、この植物、これ小麦 の, 系統なんですけど、例えばこの小麦のこの小麦を10個体植えて、その収穫した時 の, その乾燥重量を測って、その10個体の平均をこの棒の高さにしています。まあ、こういう感じの書き方をします。こうやって書くと10個体をやったのに1個の値しか見えなくて、実際にばらつきどうなってるのか分かんないという状態になっています。なのでこの実際にこのばらつきをつけている棒グラフが生物分野でよく見られています。でさらに最近このエラーバーの他には、実際に見た観測した点もこの上に打つようなグラフも出てきています。で、まあ、こういうグラフを書いていきましょうということです。でこれも同じく、X 軸を用意します。 Y 軸を用意します。X 軸はもう連続量じゃないので、もう遺伝子の名前とかそういう文字列として与えています。で Y 軸はもう連続量なので、例えば遺伝子の発現量だと思ってください。まあ、ERS1 の遺伝子の発現量は 12.0TPM みたいな、まあ、こういう発現量データセットがあります。まあ、フィグでページ用意して、ここで画面を分割して AX.bar でやると棒グラフになります。まあ、プロットは線グラフで、スキャッターは点グラフで、バーにすると棒グラフになります。まあ、X と Y の、のデータを与えれば自動的にグラフが作り上げますられます。で、フィグショーでやると画面上に、パソコンの画面上に表示されるようになります。で、古い場合、この場合これを見るとデータは ERS1、2と ETR なので、グラフを見ると ERS1、2、ETR、まあ、こういうデータを入れた順番と同じ順番のグラフが出てきています。でも古いバージョンを使うと勝手にそのアルファベット順に相当される場合があります。まあ、そこは注意してください。最新のバージョンのこのマットプロートリブの場合はもう入れた順番と同じようなグラフが書けるようになります。でここは遺伝子の名前短くて、まあ、これで良かったんですけど、長くなると左と右の遺伝子の名前が重なって見えづらくなります。そういう場合は若干角度調整させてプロットすればいいです。これはちょっと効果ないんですけど、ここでセット X ティックラベル、要するにここの X 座標のラベルをローテーション15度曲げれば、まあ、こういう斜めの状態になります。90度にすれば垂直な状態になります。まあ、文字列が長いときはこういうことをやると、まあ、簡単やると見やすいグラフが書けるようになります。で、ここまでは普通のグラフ でさらに棒グラフにエラーバーを書きましょうというのが次になっています。でどうやって書くかというと、このエラーバーの高さは自分で最初に計算しないといけないです。なので X というデータがあって、 Y というデータ、要するにさっきのこのグラフを書くために作った X と Y のデータはもちろんあって、その次、その上にこの E というエラーという大きさを表すデータも必要です。でこれどうやって、このエラーの場合は例えば ERS1 の平均値が 12.0 で、その標準偏差が 1.2 の場合、まあ、こういう感じの直打ちでデータを用意します。で EIN4 の、発現量はの平均が 6.2 で、その、標準偏差が 0.7 みたいな感じで用意します。でこれ一旦用意して、でグラフの X 軸はここにあって、 Y 軸というのはこの平均になって、でエラーバーというのは平均からプラス 1.2 マイナス 1.2 というように書きます。で書き方としては、ここ下の方を着目すると AX.bar があって、 X と Y を代入しています。なので X と Y までを代入すれば普通の棒グラフが書けるようになります。でさらにその上にこのエラーバーをつけたいので、 YERR イコール E でつけると、まあ、自動的にそのE の大きさ、Y の高さと E の大きさに応じてエラーバーの、こういうバーのをつけてくれます。で普通に
ここまでもうエラバー付きの棒グラフが書けるようになります。ただあのデフォルトではこのエラーバーのこのサイズが0になっているので、もう本当に線1本しかないみたいな状態になっているので、もうちょっとこのエラーバーらしくこの横の線を広め、要するにキャップサイズを少し広めに取りたいので、まあ、そのキャップサイズを10にしています。デフォルトでは 0か1になっているので、まあ、1本の縦線しか見えない、縦棒にしか見えないんですけど、まあ、ここで0、10にして、まあ、少し横幅を持たせるようにしています。なのでこういう感じで見られています。で、キャップスティックというのは、このここの幅になっています。ちょっとこの図変です。この幅になっています。ここ1にしているのは1本の線に見えるんですけど、ここキャップサイズを10にするとここは太くなっているように見えます。でさらにこの LW にすると、この線のこの縦棒の線の太さを調整することができます。まあ、こういう、こういうオプションをつけて、このエラーバーのこのバーの形を調整していきます。ここまではいいですか。で、次に複数項目がある場合はもう、まあ、同じグラフに書く、同じ画面図の上に書くことができます。例えば小麦の品種として5つの品種があって、その5つの品種を育てて、まあ、その根っこの根っこの重量、乾燥重量の平均値を計算したら 12.03.1 みたいな、あ、こっちですね、 Y ルートが、まあ、これになったとします。で地上部、要するに根っこ以外の上の部分の乾燥重量を測ったら、まあ、こういう感じになっています。なので例えばこの品種の、根っこの重さ、平均の重さ10個体を育てたので、その平均の重さを見ると 6.2g になっていて、でその地上部位のを見ると12.0になっています。まあ、こういうグラフを書きたいの でどうやって書くかというと、ここまで準備作業になっています。で次に棒グラフ2種類あるので2回書けばいいんです。なので ax.bar(x-0.2) で y シュートにしているので、まあ、この x 軸に対して本来は x 軸に書くべきのものを 0.2 左にずらして書いているところです。で y 軸は y シュートになっているので地上部位の乾燥重量になっているので、本来は x はここに存在してここに書くべきなんですけど、それを左にちょっとずらしている感じです。 0.2 だけずらして y シュートを書いています。で次にもう一回 ax.bar、 今度は x 足す 0.2 で y ルートにしています。なので本来はここに書くべきものを少し右に 0.2 をずらしてにずらして、その上に y ルートのデータを入れ込んで書いています。まあ、そうすると本来はこの普通に書けばこの2つのグラフが重なって書けるんですけど、マイナス2プラス2処理することによって左にずらして右にずらして書くことが書いて、で、こういう感じの表示ができるようになります。ただこのずらすだけではダメなので、このずらしてこの棒の幅を調整しないと重なって変なグラフになる、2つの棒が重なっているようなグラフが出てきます。なので、ずらしてその約2倍の値を指定すれば、まあ、こういう横並びのデータ棒グラフになっています。これを例えば 0.2 にするとこの棒とこの棒の間に間隔が見えるような状態になっています。まあ、これを 0.1 にすると、まあ、そうですね、例えばこれ 1.0 にするとここから 1.0 なのでこういう感じの棒グラフで、こっちの棒も 1.0 になっている、2つの棒グラフが重なっているような状態になっていきます。まあ、これが横並びの棒グラフになっています。自分で X 軸の座標を計算して、まあ、棒の幅を計算する必要があります。ここまでいいですね。でさらに2項目の場合、複数項目の場合は横並びする棒グラフの他に積み重ね棒グラフもあります。まあ、こういうグラフがあります。で、これは、まあ、棒グラフ 2種類存在するので、やっぱり ax.bar を2回実行する必要があります。でさっきx 軸をずらして2つの棒の横の並びにしていました。で今回はこの x 軸は同じで、その上に重ねて書きたいので、まあ、x 軸は変わらないんですけど、
まあ、y 軸はまず解あの x.y シュートと書いて、まあ、シュートの重さまず重さじゃない高さをまず書きます、まあ、これで書いていきます。で次に y ルートの重、データも書きたい。でこの場合はあの何も指定しないで書くとこのまま0から始まっ0から書き始めるので、まあ、それだとあの重なって見えないのでボトムで指定するとこのデータをこのデータセットを書くため書くのにその基準点がここの上になるような感じになっていきます。Y シュート要するにこのデータが基準点になっています。これを省略する場合は0になるのでもうここから書き始めます。またこの省略しない場合もあの与えたデータの上に書くという感じです。なので X 軸が同じで Y 軸のスタート地点が違うのでこういう積み重ねグラフが書けるようになります。はい、ここまではいいですか。で、次、これヒストグラムです。で棒グラフの形は似てるけど全然違うもので、これはあの1変量の連続データをの分散というかあのばらつきを全体的にその傾向を捉えたいときに使うグラフになっています。で、まあ、もちろん、横軸は1個の変、1変量の連続データをプロットしているので横軸は連続量になっています。で縦軸は何になってるかというと個体数だったり、ね、あの頻度何回出現したかその頻度とかあるいはそのあるいはこのヒストグラムをの面積を1となるようにあの圧縮してというか変換してここ縦軸を確率にしたものもあります。まあ、形は変わらないんですけどここ縦軸は頻度になっているか割合になっているかの違いになっています。でこのグラフを書くためにはその、データはこれ連続量になっているので自分でそのこのヒストグラムの幅を設けないといけないです。でその設け方はあの人が決めて大丈夫決めてもいいしあのこういう公式があるのでこの公式を使って決めることも可能です。例えば年齢は連続量じゃないんですけどそれをグラフに書きたいヒストグラムで書きたい場合は0歳から9歳まで0歳から10歳まで11歳から20歳まで人があの勝手にもその間隔を決めて書く場合ともうそのデータに基づいて自動的にその幅を計算して書く場合があります。でどうやって書くかというとあのもうすでに分かっていると思うんですけどあのここ AX. 何とかを変えればもう書けるようになります。でヒストグラムなので1個の変量しか取らないので Y が存在しなくて X だけを代入すればいいです。でここでデータを準備してでグラフを書くため の, その、枠を用意してでヒストグラムを書いてラベルをつけて画面に表示しています。で、ヒストグラムの横幅はスタージェスまたはフリードマンダイアコニスこれウィキペディアであの調べると出てきます。要するにこの幅は自動的に決まってるあの自動的に計算して書いてくれます。で実際にデータ解析するときに自動的に決めてもらっても自動的に決めてもらった幅を使ってグラフを書く場合もあるし僕はどっちかというと自分の幅を指定して書いています。そっちの場合はあのデータでその幅を自分で指定したのより細いやつ幅がちっちゃいやつ の値とより広いやつ値に何種類かやあの試して、まあ、全体的な傾向を捉えるために使っています。まあ、ここは個人の好みに応じて使えばいいです。で、この計算式はオプションが入っているので、あの検索するとそのオプションが見つかるので、そのオプションで指定します。で、次に、恣意的に人が恣意的にそのあの幅をあの、設定したい場合はもうこういうビーンズというやつを使います。ビーンズ20にするとこの縦棒が20個並ぶようになります。ちょっと幅とは違うんですけどこの棒の数になっています。で、ここ
ここ普通に書くとここは頻度になっています。要するにこの場合は22から30直線までが13個体みたいな、まあ、そういう絶対数になっています。で、density to true にすると割合っぽくなります。ただしこの状態で書いたこのグラフ、この縦軸は若干R と違っていて、まあ、変な感じになっています。で、 R の場合はこの probability イコール true にすると、このグラフを全その高さを全部足すと、高さじゃないな、このグラフの面積が1になるようにデータが調整変換されますけど、この Python の場合はそうはいかずに、例えばここの高さが 0.04 ですよね。で、瓶の数20なので、 20×0.4 は 0.04 は 0.8 にしかいかない、たかたか 0.8 にしかいかないみたいな、もう1になってないというわけです。で、実際に計算、この中身ではどうやってやってるかというと、ちょっと今覚えてないな。この面積が1になるわけじゃなくて、この棒の長さを全部足すと1になるのかな。足した時は1になるかな。1にならないですね。まあ要するに R のやつと若干違ってて、ちょっと後で調べてみてください、興味あったら。で、面積は1になるので、なのでここの値は確率じゃないので注意してください。で、確率にしたい場合は自分でその確率を計算して書く必要があります。で、どうやってやるかというと、この Weights というオプションを使ってこういう計算をします。そうですね、あらかじめその棒の高さを調整して、それが割合で正確なその割合データとなるように変換してから書くと、まあ、ちゃんとこの割合データになるようになります。まあ、ここだけちょっと Python の場合は若干特別ということを注意してもらえればいいです。ここまではいいですか。はい、で、次にボックスプロットです。で、これもヒストグラムとほぼ同じようなものになっています。ヒストグラムの場合も、1変量のデータを視覚化するためのグラフになっています。まあ、データの全体の分散散らばり具合がよく見えるようなグラフになっています。で、ボックスプロットはさらにこの情報量を若干減らして、ようやく情報量だけを取り出して書いたものになっています。例えばこの1変量のデータをヒストグラムで書く場合はこういう感じになっています。で、ここはデータが一番多いので、まあ、中央値あたりかなという感じです。で、平均値は若干ここら辺かなという感じで、ここちょっとあまりにもその分布本体から外れているのです、まあ、外れ値として扱っても構わないのかなという、まあ、そういうのが分かるようになっています。で、ボックスプロットというのはこういう情報を、まあ、いくつかの重要な情報だけを取り出して書いたやつで、まあ、最小値と最大値があって、まあ、中央値があります。で、これは分位数というやつで、まあデータを小の順に並べて、最初のデータと 25% の位置にあるデータと 50% の位置にあるデータと 75% の位置にあるデータと、まあ、最大のところにあるデータになっています。で、ただ外れ値って書いてありますよね。この外れ値はあくまでこのボックスプロットを書くための外れ値になっています。これ本当に外れ値として扱うかどうかは解析者次第です。あくまでこのボックスプロットを書くための定義ではこれは外れ値としています。で、この外れ値はどうやって定義しているかというと、中央データ与えられるとこういう最大第一この四分位数が求まるわけです。まあ、この91、92と93が出てきます。で、この91から93までの範囲を IQR として、まあ、この距離を IQR として定義しています。まあ、93の値に 1.5IQR 足したやつの値よりも外側にあれば外れ値になっています。もちろん最小値があって、この最小値 91-1.5IQR、まあ、ここら辺にあって、まあ、この部分をここら辺の範囲を超えたやつが外れ値として定義しています。まあ、このデータの場合は最小値がここになって、その外れ値の範囲の内側にあるので、まあ、
小さい方の最小値、外れ値が存在しないということになっています。ここまではいいですね。で、このボックスプロットを使うメリットとしては、1変量の場合はヒストグラムの方が情報量が多くて、いろんなことができるようになっています。で、これを要約したのがボックスプロットになっています。ただ2つのデータがある場合は、ヒストグラムにすると重なって見えづらくなります。でこういう場合はボックスプロットを使うと便利です。こういうことができます。こういう系統 データの特徴があって、こういう系統の特徴がこういう感じになっています。要するに複数種類のデータがある場合は、その分布を比べたい場合は、こういうの横並びのボックスプロットを書けばちゃんと比較できるようになります。でこれを書くためには、ちょっと若干違う、やり方が以前と違っていて、これ一気に書く必要があって、X 軸は、離散値になっています。連続量じゃなくて、系統の名前だったりしてカテゴリー名になったりしています。で縦軸は、この1個のこのリーフの何らかの特徴の連続量になっています。で、この3つを同時に書きたいので、X1、X2、X3 をリストとして束ねでボックスプロットに代入しています。でここを実行すれば普通に書けます。ただし X 軸 Y 軸X 軸は何になっているか分からなくて、それでまずいので、ラベル図をつけると X 軸が出てきます。X1、X2、X3 でやってるので、ラベルに関しても 3つの要素が入っていて、でこれとこれが対応しています。でこれとこれが対応しています。こういう感じのオプションを与えると、X 軸のラベルが出てきて、 Y 軸にボックスプロットが出てきます。あとは同じです。ここまではいいですか。はい、バイオリンプロットはシーボンを使えばできます。はい、ax.violin みたいなやつ、sns.violin っていう関数あるので、同じデータをそのまま代入すれば書けるようになります。でここまでが良ければいいですけど、これはヒストグラムな、これヒストグラムボックスプロットになっています。でボックスプロットにするとデータの要約量が、重要ないくつかの情報だけはこの図から読み取れます。ただしデータが実際にどこに存在しているのかが、この外れ値以外は分かんないという状態になっています。でこれじゃまずいので、最近の流行りとしては実際のデータの点をプロットしようというのが、流行りになっています。で実際の点をプロットしてみると、こういう感じのプロットになっちゃいます。ここはデータ少ないので3個の抗体があるということが分かります。ここは2つしかないという感じで、ここ分かります。ここデータがいっぱい集まっているので何個の点があるのか全く分かんないという感じになっています。でどうするかというと、これ、X 軸は別に意味を持たないので、別にちょっと右にずらしても左にずらしてもあんまり問題にならないということで、ちょっとこのここら辺に集まっている点を点に乱数を与えて右にずらしたり左にずらしたりします。すると、こういう感じのグラフが作れるようになります。ここら辺にデータいっぱい重なって見えなかったんですけど、左右にずらすことによって幸運だけのデータが集まっているという感じのことが分かるようになります。でこれだけを書いても平均はどこに存在しているのか、あるいは分散Q1 と Q2 みたいなその四分位点、分位数はどうなっているのか分かんないので、この上にボックスプロットを重ね合わせます。すると実際の点と要約情報量も同時に見れるような状態になっていきます。こういうグラフも書けるようになる、よく見られます。でこれを書くためにちょっとマットプロットリブのみで書けなかったので、ちょっとシボンの機能ですかね、違うわ、マットプロットリブで書けるんだ。ここ点プロットなのでマットプロットリブを使っています。で実態になっているので、まず3セットのデータあるので、3つの、X1、X2、
まあ、サンセットのデータがあるのでサンセットの座標を用意しています。 Y1、Y2、Y3 というのはここら辺の本来の座標です。で、X 座標はリーフ、ステム、ルートの3種類しかないです。ただしこの3種類は1、2、3で与えればX 軸のこの1の部分に点が集まっているような感じになります、まあ、こういう感じになります。こうならないように X の軸に乱数を与えて左右にずらす必要があって、例えば X1 の、例えば Y1 を書くためにその座標軸を1にしたい、1にすると全部の点が重なって見えないので、ここに乱数を発生させてマイナス 0.2 から 0.2 までの間に1を分布にしたかで乱数を発生させて1に足しています。なのでこの1を基準にして 0.2 からマイナス 0.2 までのこういう範囲の中で左右にずらして X 軸がずれているような感じになっています、まあ、X2、X3 に関しても同様なことをやっています。で、X1 と Y1、1セットでしてまず書いて、で次にもう一回書いて X3 と Y3 を書いて、まあ、こういう X スキャクターを実行3回実行すれば3つのデータセットが書けるようになります。まあそうですね。で、この場合はここまで書くと X 座標はこの 1,2,3 になっているので普通の数字の 1,2,3 になっているわけです、まあ、それだとまずいのでカテゴリーデータを書きたいので、まあ、X 軸の 1,2,3 というメモリのところに 1,2,3 じゃなくて Leaf Stem Root という文字で書きなさいというのをここでやっていて、まあ、これで 1,2,3 の代わりに Leaf Stem Root というの文字が出てきます。ここまではいいですよね。はい、うん、要するに X 軸この点 Y 軸は本来のデータですよね。10個のデータの場合は 10個のデータ入ってるわ、あ、20個のデータ入ってますよね。で、X 軸を作るときもその20個の座標が必要ですよね。なので20個の座標を用意する必要があって、はい、ですか、大丈夫ですよね、はい。で、まあ、一応これで、まあ、これジッターで読んでるけど実際に書いてるのは散布図に過ぎないです。X 軸を若干調整しただけということになっています。で、この上にボックスプロットを重ねることができます。まあ、散布図を書いてボックスプロットを書けば重ねられます。ボックスプロットはさっきやったと同じことに同じ関数になっています。で、ただここでショーフライヤーズイコールフォルスにしていますというのはボックスプロットを書くとここにアウトライヤーが出てきますよね。で、そうするとここで書くとここら辺がアウトライヤーとして出てきます。で、その上のここで1回プロットしていて、ここもう1回プロットしているので、ここの部分に点が2つ重なって見えるようになります。まあ、それだとちょっと見づらいので、ショーフライヤーズをオフにすると、ボックスプロットの中のアウトライヤーは書かないようにしています。なので、ここの点というのは、ボックスプロットのアウトライヤーとして書いている点じゃなくて、ここの関数で書いている点になります。ここまではいいですか。で、次、円グラフです。まあ、あまりおすすめしないので、ネットで調べてください。で、はい。で、実際にもう中級者講習会になっているので、多分ある程度 Python 使えると思うんですので、まあ、書きたいグラフがあった場合も、もうすぐに Google 検索して、まあ、画像検索して、似たようなグラフが見つかれば、そのページに飛んで、そのページに必ずどう行っても、とは言えないけど、ほとんどの場合はコードが載ってるので、それをコピペして若干変更して書けるようになります。まあ、そういう感じのことです。で、いいですよね。で、さっきサブプロット111みたいなことをやっていましたけど、ちょっとそれは複数グラフを書くためのトリックになっていて、で、どうやってやってるかというと、さっきまでは111にしていましたよね。で、今回の例画面を分割して121にしています。
で、これどういうことかというと、1行2列、この赤枠を1行2列に分割しなさいということをやっています。1行2列なので1行の2列になっています。で、ここに1がついてますよね。1行2列に分けた後に1番目の、1番目の領域を取り出しなさい。それを AX に代入しています。なので、この AX1 に対して何らかの関数を実行すれば、もうこの1番目の領域にプロットされるような操作になります。まあ、スキャッターでやってるのでスキャッターサンプル図が出てきます。で、次にここで同じように1、2、2にしているので、まあ、1行2列に分けた後2番目の領域を取り出しています。まあ、1番はここで、2番はここになります。で、2番に対してバープロットを書いているので、まあ、バープロットが出てきます。まあ、1行2列の1番目の領域、2番目の領域になっています。で、1、2を逆にすると、2、1にすると2行1列になります。1個の画面、1ページ1つのページに1行じゃなくて2行の1列になると、こういう感じの分割が出てきます。で、そのうち1番目の領域というのはという領域を取り出してスキャッターを実行しているので、まあ、これが1番目の領域になっています。まあ、2行1列に分割した後に2番目の領域を取り出してバープロットをという操作をやっているので、まあ、ここにバープロットが書けるようになります。ここを 2, 2にすると、まあ、2行2列になります。すると2行と2列になっているので、まあ、こういう分割方法になっていきます。で、2, 2, 1なので2行2列に分けた後に1番目の領域を取り出してスキャッターをやっているので、ここら辺がスキャッターになっていきます。で、2行2列に分けた後に2番目の領域を取り出してバープロットを書いているので、まあ、ここがバープロットになっています。2行2列に分けた後に3番目の領域を取り出してヒストグラムを書いているので、ここになります。で、最後にプロット関数、これライングラフな、ラインチャートになっているチャートになっています。なので、Python のこの画面を分割した後のその領域の番号というのは、左から右、そして上から下という、そういう順番で自動的に振り分けられています。なので1、2、右にはもうないので下に行きます、3、4みたいな、まあ、そういうことになっています。で、ここまではいいですか。はい。で、次にシーボンを使います。で、実はシーボンは特別に何か用意する必要っていうのはなくて、もうここにインポートシーボン &SNS で SNS.set で実行すれば、もうその下を全部マットプロットリーボとほぼ同じようなことをやれば、まあ、シーボンらしいグラフが出てきます。で、C ボンを使うと何か嬉しいかというと、グラフがきれいになります。で、例えば sns.setStyle ワイドグリッドでやると、まあ、こういうデフォルトではこういう青、水色のグラフになっていますけど、まあ、ここでホワイトグリッドにすると、ここ、まあ、こういうこういうスタイルになっていきます。まあ、ticks、ここを ticks に指定すると、まあ、こういう感じのグラフが出てきます。これ一つで、このセットスタイルというのはグラフ全体のそのスタイルを指定するためのやつで、いろんなも5種類しかないんですけど、まあ、そういうものがあります。で、この下のやつ、このパレットというのは色の配色パターンを指定するためのものです。例えばそのデフォルトではもうこういう色になっていますけど、最初のグラフというのは青色になっていて、このセットパレットをセット1にすると、このセット1と呼ばれる配色パターンが呼び出されて、グラフにグラフを書く際に使われます。なので、この最初の方はこの赤色になっているので、ここは赤くなっています。ちょっとこれだと分かりづらいので、デフォルトではこういうグラフになっているのに対して、この GNBU というパレット、カラーパレットを使うと、こういうグラフが出てきます。デフォルトではこういう配色になっているので、セット1にするのもこういうグラフが出てきます。こういう配色パターンは簡単に変えることができます。で、このCボンカラーパレットで Google で検索するといろんなものが出てくるので、それを見ながら選べばいいです。スライドで準備したやつはこのぐらいで1時間。で、今は
これまで発表したやつと、に対して何か質問がありますか。なければちょっと次、はい。基本的にこれで書く場合は、うん、こう重ね合わせるときに、重ね合わせるときに、うん、Y 軸のレンジとかっていうのは自動的に決めてくれるんですか。そうですね、はい。で、R みたいになんか、その軸が重なっちゃうとかってことはない。R って重な、R の場合は、はい、その重ね書きするときに、はい。はい。そうそうですね。R、そうですね。R の場合は、高水準関数と低水準関数があって、高水準関数を何回も2回使えば、別々に書くんですけど、全部低水準関数で書けば、重ならずに済みます、ね。で、こっちの Python の場合は、もう全部自動的に、最後に、小っていうやつをやってるので、まあ、最後に調整されるということです。文字のフォントっていうのは、ちょっとやってなかったんですけど、ここにセット XTixt があるんじゃないですか。座標軸を設定するやつで、まあ、こういうものが存在するので、セット XTixt、 この後ろになんかフォントサイズなんかを入れちゃえば、フォントの大きさ、あるいはその車体になってるか太字になってるかを指定することが可能です。いいですか。で、あとはちょっと去年はちょっと練習問題準備したんですけど、今年はなくしました。で、代わりにちょっと機能紹介、他の機能なんかを紹介します。ちょっと待ってください。で、この Jupyter ノートも確かにここら辺に載ってたかな。これがそうです。Biz Pandas IPNB みたいなやつです。で、ちょっと実際にグラフを、さっきまで全部自分で直打ちそのデータを書いていました。で、ここに示したやつは若干すでに誰かが取ったデータをファイルなり、そのオブジェクトなりに保存していて、そのオブジェクトを呼び出して、その実際の観測データをグラフ化してみようというのは応用的なやつをちょっと示しています。で、 Python には Python じゃなくて R で結構統計に有名な、 R というのは結構統計分野で有名なプログラミング言語になっています。なので、いろんな人が R を使っています。まあ、いろんなデータが溜まっているわけです。なので、 R を使うと、その中、R のパッケージを呼び出して、その中のデータをいっぱい、要するにテストデータいっぱい入ってて、それを使って疑似解析、要するに練習だったり、することが可能です。で、Python にはそういうデータが少なくて、で、そういうことがあるので、このスタッツモデル、というパッケージの開発者もそれを思ったと思うんですけど、まあ、こういうスタッツモデルズというパッケージを作って、このパッケージは何かというと、 R のパッケージ、R という言語の中に保存されているいろんな生態学データ、あるいは経済学データを全部取り出して、この Python でも使えるようにして整備したやつが、まあ、このパッケージに保存されています。なので、このパッケージを使うと、この中からいろんなデータを取り出すことができます。これ時間あるときにインストールしてもらえればいいです。pip インストールスタッツモデルでいいんです。で、実際に使うときはこういう感じの使い方します。で、このスタッツモデルズ .api、ちょっと長いので略します。略した後に、この sm というクラスの、モジュールの下の、このデータセットというメソッドの下のこのメソッド、まあ、この、まあ、どっちでもいいですね。このクラスの下のこのメソッドがあって、まあ、このメソッドにはその R でいうパッケージ名とデータの名前を入れると、それに対応するデータが Pandas データフレームとして取り出されて、じゃなくてデータ、まあ、こういうスタッツモデルズのオブジェクト型として取り出されます。で、この中にはアノーテーションデータ、普通のデータ情報とアノーテーションの両方入っているわけです。
で実際にデータのみを見たい場合はもうこのオブジェクトに対してドットデータでやるとデータのみがパンダスフレームとしてパンダスデータフレームとして取り出されて、例えばここにドットヘッドでやるとこういう感じで表示されます。でこのデータはどこから取ってきたのかそういうメタ情報も入っているのでその場合はデータドックのアンダーバーアンダーバードックアンダーバーアンダーバーみたいなやつをやるとプリントアウトするとそこのデータの捉えどこから取ってきたのかあるいは何行何列になっているのかみたいな、そういう情報が出てきます。このデータの使い方みたいなその使い方の例が載ったりしています。この場合はここでやってるのは ggplot2 のエコノミクスというデータを取り出しています。このデータはもう時系列データになっていて1列目が日にちになっていてこれがこれ何ですかね、これ多分何かの経済指標で雇用者数みたいな、そういうデータになっています。で、次にもう一例を見るとこのデータだと DAAG という R のパッケージの中の RICE というデータセットを取り出してここに保存しています。このデータを見ると小麦じゃないや稲の実験状況、実験デザインとそのルートマス要するに乾燥重量根っこのとその地上部位の乾燥重量あとここで実験条件が出てきています。ここでワイルドタイプかノックアウトかみたいなそういうバラエティフェノタイプが出てきています。で例えばまた別のデータセットを取り出したい場合は ggplot2 のパッケージの中の msleep というデータがあってこのまんまるずスリープというやつというデータで哺乳類の睡眠の長さを測ったデータになっています。睡眠の長さとその体重と脳の重さを集めたデータになっています。こういうデータいっぱいあります。であるいはカーデータの中のカーパッケージの中のソイルズというデータがあって、これは土壌実験でその土壌にこれ無機元素が入っているのか適量したやつになっています。こういうデータセットいっぱい入っています。自分で Python を練習したい場合はこういうデータこのパッケージを使ってデータを取り出していろんなことをやるといいです。これは PCM キーみたいな感じです、ね、さっきの経済データは時系列解析とか、そういう目的で使うことができます。もちろん一番有名なこの IRIS のデータも入っているわけで、ここオレンジのデータですね、ここオレンジの木の番号とその木の年齢とその木の茎あれなんていうんですか茎の太さみたいな、周囲の長さになっています。で、こういうデータいっぱいあります。こういうデータを読み込んでちょっとグラフを書いていきましょうというの実例を示しています。で、まずグラフを書きたいのはパッケージをいっぱい読み込んでいます。準備をしています。NumPy と Pandas と Matplotlib と Seaborn を読み込んでいます。で、読み込んでいて、であとグラフちょっときれいに表示させてないので、ここでオプションを使っています。ホワイトグリッド、要するにこの、バックグラウンドが白くなって、この枠線が灰色になるような、そのホワイトグリッドというスタイルを採用しています。で、色の使い方はセット1にしています。さっききれいな色のカラーパレットになっています。で実際にグラフを書きます。でさっきまではその PLT サブアットサドサブプリフィグドットアットサブプロット111みたいなことをやりました。でもうちょっと簡単な方法書き方があってもこういう書き方があります。どっちでもいいんですけどさっきスライドで説明した方が分かりやすいのでそっちを使って構いません。で中級者とか、そこら辺になるとこういう略語簡単な書き方も覚えると楽なのでこっちを使ってもいいです。で実際にこれを書いてで実際にこれマットプロットリブの機能を使って書いてるわけじゃなくてパンダスで用意しているグラフを書くための機能を使っています。このライスというのはさっき読んだそのライスデータセットでパンダス
のデータフレームになっています。で、Pandas のデータフレームに対してプロット関数、プロットメソッド、プロットクラスの中のスキャッター関数をメソッドを呼び出すと、まあサンプル図が描かれるようになります。この場合、ライスのデータセットをさっきで見たように、ワイルド、こういうデータセットになっています。プラント、ナンバーとブロックと、ルートドライマス、シュートドライマス、TRT、ファートと、バリエティになっています。で、これ全部書くのはちょっときついので、で、ここで何をやってるかというと、X 軸、要するにこのライスというデータフレーム、いろんな情報入ってる。X 軸はこのルートドライマスという列のデータを使って Y 軸はシュートドライマスという列を使ってグラフにしなさいということをここでやっています。ここで、じゃあどこに書くかというと AX イコール AX なのでこの AX という領域に書きなさいと、この AX というのは最初に用意したグラフを書くための領域になっています。グラフを書くとこういうグラフになっていきます。で、複数ありましたよね。ワイルドタイプと、多分ノックアウトまでいかないですか。はい、そういうタイプがあって、まあ、2タイプあります。で、2タイプあるので、ちょっとタイプ別に両方書きたいので、この場合は全部同じグラフになってて、同じ色になっているので、見づらいので、ちょっと、フェノタイプ別に書きたい。そうする場合は、ライスグループバイバラエティにすると、ライスのデータフレームのバラエティという列にの値に対してグルーピングします。で、WT だったり、別の、例えばノックアウトだったりして、まあ、そういうグループ別にグループ分けします。で、一個一個のグループ情報がここに入っていきます。で、4分で回しています。最初のグループがここに入って、プロットされて、まあ、次にもう一回その次のグループの情報が入ってプロットされて、まあ、こういう繰り返しで全部のグループに対してグラフが書けるようになります。ちょっとここで移動し、まず、移動を手入力で指定しています。で、まずここで移動を指定しとなるリストを指定していて、で、ここでカラーイコールカルズ i にしているので、まあ、i はここで制御しているので、まあ、1個目のグループはこの色で書いて、2個目のグループはこの色で書いて、3個目のグループはこの色で書いて、まあ、そういう指定方法をやっています。まあ、実際に書いているのは本当はもうワイルドタイプとノックアウトしかないので、ノックアウトというか処理群しかないので、まあ、こういう2つのグループがのデータが表示されているような状態になっています。で、でこちらの場合も同じく、これはどうやったかというと、ライスというデータフレームがあって、そのデータフレームの中から、まあ、午前中やったような感じで複数の列があるので、その中の3つのこの名前がついている3つの列を取り出します。で、取り出した後に要するに3列のデータだけを取り出しています。で、取り出した後にグループバイをつけているので、WT が KO でグルーピングしています。グルーピングした後に各グループに対して、このルートドライマスとシュートドライマス、それぞれに対して平均を計算しています。その平均の計算結果をここに代入して、まあ、それをここをタブになっているので、要するにリストにしています。で、これに対して、これはシリーズになっていますね、まあ、そういうものを一回作って、このものをプロットバーにすると、まあ、こういうグラフが書けるようになります。下に処理、ここですね、WT が処理群になっていて、まあ、各群のシュートドライマスとルートドライマスに対して平均を求めていますので、まあ、こういう情報がこの中に入っているわけですね。これに対してプロットバーでやると、バープロットが出てきます。で、何もオプションを与えて図に角度も自然とこういうグラフが出てきます。まあ、ここら辺はまあ Pandas が自動的にデータの構造を見て、こういうグラフが適しているんだろうと判断して書いています。まあ、便利な場合もあるけど、若干自分と違
考えたやつと若干違うようなグラフが出てきたりする場合もあります。でここは横並びになっています。で重ね書きもできて、これはスタックとトゥルーにすると上に重ねるような感じのグラフになっていきます。ででさらにいろんな情報が入ってて、データとしては処理が入っているので、どういう処理、それぞれのいいねに対していろんな処理を行っているわけで、どういう処理したかというと、まあ、その処理を記録しているデータ列というのはこのファートという列に入っているので、まあ、とりあえずバラエティとファートで区別しています。なのでワイルドタイプのコントロールがワイルドタイプの、まあ、こういう処理、ワイルドタイプのこういう処理みたいな、まあ、この2つの条件でグルーピングしています。グルーピングした後にこのルートドライマスとシュートドライマスのそれぞれに対して平均を求めています。でその平均の情報をこの中にこのオブジェクトに入れています。でこのオブジェクトとさっきと同様にプロットバーをという機能を使うと自動的にもこういうグラフが適しているのだろうという判断されて、こういうグラフが出てきます。まあ、X 軸はグルーピングした結果が出てきています。 Y 軸はルートドライマスとシュートドライマスの平均になっています。でもちろんスタックイコールトゥルーにすると積み重ねグラフが出てきています。でボックスプロットの場合は、パンダスの機能を使うとライスドットプロットボックスにすると、まあ、こういうグラフが出てきます。この場合は X 軸は存在しないので、まあ、Y 軸だけを与えればいいです。 Y 軸 何を書きたいのかというと、ルートドライマスとシュートドライマスのデータをボックスプロットに書きたいので、ここで Y はこの列のこの列のデータにしなさいということで、まあ、これで書いています。 X 軸のラベルはもう列の名前になっているので、まあ、自動的に付けられます、この場合は。で次はこれは何ですかね。同じですね、まあ、こういう書き方ちょっと同じグラフになってるみたいですね。まあ、こういうちょっと書き方が若干違ってた。さっきはデータ全体を与えて Y 軸どの列にするかをオプションで与えていたのに対して、この場合はライスというデータフレームがあって、その中のまずこの2列をだけを取り出してからボックスプロットにしています。まあ、するとこういう感じです。はい。でグループバイで、このグループバイをうまく使うと、グラフ、この棒グラフもグループ分けで、グループに分けて書けるようになります。ここら辺はもうどうやって、もう全部パンダスが自動的にこういう データ構造に基づいて自動的に判断して描く、まあ、こういう感じのグラフを書いてくれています。これを無理に自分の好きな思ったようなグラフに調整するのが若干難しくて、そうする場合はもう自分で最初からマットプロットリーブを使って書いた方がいいです。まあ、要するにデータを解析するときにはデータを解析するときには、まあ、パンダスのこの機能を使って簡単にグラフを見て、こういう傾向だったんだ、じゃあ次これにしようみたいな途中確認で、こういうパンダスの機能を使うと便利です。で線グラフに関しても同じく、ここで線グラフはプロットその後ろにラインとかつけなくても普通に線グラフになっています。で点グラフはドットスキャッター、ボックスプロットはドットボックスみたいな、ちょっと線グラフは若干特別扱いになっています。まあ、こういうグラフが書けるようになったりします。で複数のデータ書く場合は、まあ、この Y 軸に関してはこのデータセットがあるので、この X はこのデータという列のデータを使って、 Y 軸は複数あるので複数の列名を与えれば、こういうグラフが出てきます。でも次はここ、 Y を省略している場合はX で指定しなかった列を全部取り出して書くようなことをやっています。ここではY を2つ指定しているので、2つのデータが特徴が出てき、データが
グラフにされています。ここは Y は何も指定していないので全部出てきています。でこれを見るとY 軸側のスケールがもうかなり違っていてます。この下の全然見えないという感じになっていて、これをログインしたい場合は ax.setY スケールでログを与えればもうログ化されて、こういうグラフが見れるようになります。ヒストグラムはもうプロットヒストみたいな、使い方としてはマットプロットリブとほぼ同じような使い方をしています。スタックトゥルーにするとスタックでの Y、R でもよく使うんですけど、スタックにすると上に積み重ねる、もう英語のままになっています。じゃあ、もうちょっとかな。で、実際にデータいっぱいあるときに相関、データ同士はどういう感じの相関になってるかを調べるためにこういう関数を使うと便利です。Pandas のプロッティングというクラスの下のスキャッターマトリックスという関数があって、このスキャッターマトリックスと関数にデータフレームを代入すると、こういうグラフが出てきます。例えばこの列とこの列の相関というかスキャッタープロットがこうなっていて、この列とこの列のスキャッタープロットがこうになっています。で、実際にこの属性のデータの分布というのはこうやってヒストグラムで書かれるようになっています。正規分布になっていない。正規分布に似ている、正規分布になっている、そういうことが分かるようになります。ここまではPandasの簡単な視覚化の機能について紹介しました。もうちょっと時間あるので、次にちょっとデータをハイライトする方法を紹介します。で、これもPandasの機能の一つになっていて、使い方によっては結構便利で、なので軽く紹介します。で、普通にデータフレーム一回作ります、乱数で。で、データ DF で作ったやつを DF でやると実行すると、Jupyter ノートだとこういう感じの綺麗な表として出てきます。こういう感じで。で、ここにこれをハイライトすることができます。で、どうやってやるかというと DF スタイルアプライ何かの関数を与えると、こういうハイライトができます。で、このハイライト関数を自分で定義しているので、これを見るとバリューがあって、バリューマックスイコールバルマックスなので、おそらく最大値をここに代入しています。で、最大値をここに代入していて、こういう感じで見ていくとある値が最大値かどうかを見ていて、最大値であればバックグラウンドカラーイコールオレンジになっています。で、そうでなければ何もないという感じなので、これを踏まえてこの表示を見ると、各列に対して最大値の場合はオレンジの背景が塗りつぶされています。例えばこの F6 の列だと 1.0 みたいな、ここ最大値になっているのでオレンジ色になっています。なので、この関数を使うと、この関数にこの DF というデータフレームに対しての各列それぞれに対してこの関数を適用しています。各列 F1 という列に対して適用すると、ここは一番最大値なのでオレンジ色になっています。 F2 という列に対してハイライト関数を適用しているので、この色になっています。アプライ関数はさっきの講義でもありましたよね。そういう使い方です。で、何も指定していないので列ごとにやっています。で、このアクシスイコール1にすると行方向に何かをしてくれます。行方向で見ると最大値になっているのがオレンジ色の背景になっています。で、こっちにも 0.9 が、この B の行は 0.9 が最大値になっているので、ここがオレンジ色になっています。こういうことができます。で、次、このアプライマップ、これも午前中にあったやつで、アプライ関数というのは行または列それぞれに対して何か処理をやる関数になっていて、アプライマップというのは行列全体に対して何かをやるという関数になっています。なので、このアプライマップをやっていて、ハイライトネガティブで、つまりこの表全体に対してこの関数を適用しています。で、この関数の中身を見ると、バリューが0よりも小さければカラー FF000、要するに カラーを赤にしなさいみたいな、そうでなければ何も処理していないので、これを表全体に対して適用すると、
マイナスの値は赤色になっていきます。でここら辺の色の指定方法とかバックグラウンドの指定方法というのはこれはあの CSS と呼ばれるそのスタイルシート言語で指定しています。ホームページを作るときによく使う言語になっています。でもちろんあのアプライ関数に対しを利用して各列に対して最大値をのセルに対してはオレンジ色にしてで各その後に全体のデータ全体に対してあの値がマイナスであれば赤色にするようなことができます。まあ、こういう感じの、まあ、ドットをつなげればあの次々と処理できます。もちろん分割しこの例では分割して何かやっています。 F1、F2、F3 に対してはあのハイライトマックスという関数を適用していてで F4、F5、F6 というこの部分のこの行列に対してはあのアプライマップを関数を利用してハイライトネガティブズという関数を適用しています。まあ、部分部分であの適用することも可能です。これはあの、ね、列ごとにやっていたものでこの列をで、まあ、アプライ関数でこの部分をアプライマップ関数で指定してで実はその AC では A 行 C 行の F1 と F3、F5 みたいな、まあ、そういう行と列を指定し してあのハイライトすることも可能です。であの数字の出し方はあの例えば小数点2桁まで出すことも可能で、まあ、ここら辺はもうネットで調べればいっぱい出てきます。まあ、例えばあの F1 列のみに対して5桁それ以外の場合は2桁にような変更方向を持ってきます。でこの場合はあのハイライトヌルの場合はあのテスト値の場合に対して特別に何かをするような関数がすでに用意されているので、まあ、ダークグレーにするとまあテスト値の場合はダークグレーとしてハイライトされて見やすくなります。で、ね、次にこれはどうや何をやってるかね、バックグラウンドグラディエント要するにあの色の値に応じてあのグラデーションをかけるようなことをやっています。で使っている色というのはブルーズなので青色系を使ってグラデーションをかける値に応じてグラデーションをかけています。するとあのあその後にハイライトヌルでやっているのでハイライトヌルが灰色になっています。で値が大きければあの青色っぽくなっていてそうでなければあの白に近い青色になっています。でさらに値に応じてあの棒グラフみたいな書き方もできます。まあ、それは後で見てみてください。で実際にここまで書いたやつをあの最後にこういう関数あの OpenPyXL という機能をあのパッケージを呼び込んでその中の関数を使うと Excel として書き出されます。で Excel に書き出しされたこういう表は、まあ、これと同じようなアノテーションが持てます。要するに色各エクセルで見たときに各セルの背景はもうちゃんとこういう色になっているで、まあ、グラフの場合はちゃんとこういうグラフになっています。ね、使っているエクセルがそれに対応しているまあそういう感じになっています。まあ、最新のバージョンだと全て対応しているのでまあ気にする必要はないです。まあ、以上という感じです。何か質問とかありますか。